がよいしょ。UK ああ、こっちの方が楽だな。もうなんかうわこれどうやって行こう。怖いな。よっほいほいほいしょ。最終ここ渡っていった方がいいか。よいしょ。怖い。持ってこない。持ってこない。
こういうこと？あ、こういうこと？もしかして。俺は今何か掴んだか？2、3センチくらいってこんなか。うわ、うわー、でも何も追っかけてこうへんな。あっち攻めてみるけども足場が怖すぎるね。よし、スピナベ変更、気を取り直していきます。あー、うまく飛ばんな。おっしゃ、どこ行った？ついてる。ついてた。めちゃくちゃついて、めっちゃ来てたな。意外とおるんやな。はい、ちょっと沈めて、いやー、もうちょい長い竿あったらな、楽やったな。ほら、よし、移動。いや、追っかけられたらすぐやっちゃうな。え、これ何？これ何これ。え、これもしかしてこれが吹きの塔ってやつ？あ、そうや、すげえ。多分そうよな。すげえ。吹きの塔3つぐらい、ここにもう1個ある。これ多分吹きの塔よな。すげえ。持って帰りたいけど、なんかやめとこう、わからんし。よし、後で調べよう。でも多分吹きの塔でやってるわな。ちょっと踏んじゃったけど、まあいいっすか。あ、おったな今。来たー、やっとや。よっしゃー。うわ、スレか。まあいいでしょう。抜けそう。スポット行きそう。よいしょ。あ、行くなこれ。いやー、まあなんとか1匹